トリートという曲で今日は終わりたいと思います。皆さんライブ終わったらゆっくり飲んでってください。僕も頑張って泡盛飲みます。乾杯しましょう。そして今日カズマがお送りしました。皆さんありがとうございました。飲んできましょうありがとうございます。